彼だって飲酒運転もしてましたね。雪を食べて冷ますぐらいのやつですからね。いやアルコール度数その降ってる雪を食べてアルコール度数を落とそうとしたようなやつなんで、やっぱりでも基本的には賢くなさすぎですよね。最近ね、あの柿澤さんがね、柿澤水戸さんね、水戸さん、はい、うん、多分もう多分公開しまったら逮捕されると思いますよ。あの人僕東大の同期なんですよね。麻雀とかしたことあるんですよ僕僕の感覚でほぼ 90% を警戒したら逮捕されますね。あれもあれと一緒ですか、あの河合さんとかの問題と一緒ですか。河合さんとかの方が金額がでかくてあれなんですが、まあでも近いですね。2つあって、1つは、うん、YouTube 広告、有料広告を出した区長に対してそれを勧めたりお金を出してるから幇助みたいなのがあって、うん、でもう一個の方はまさに河合案里さんと同じ構造ですね、うん、だから YouTube の方は単なる間抜けだったって話ですか。あれは間抜けすぎますよね。でも間抜けすぎますよね。間抜けすぎますよ。だからあれはもう間抜けすぎますだよね。だってそれはさ、はい、なんか分かんないけど選挙のボランティアにお金渡したみたいなのと、もうだってそんなレベルだよ。区長自身が YouTube ではっきりと私に投票してくださいっていうのをやっちゃいけない選挙期間の7日間の間に有料でやってるんですよね。でそれを見たその有権者がこれ明らかに公選法違反じゃないですかって言って告訴状が出て、でもう普通に柿澤水戸さんはその YouTube 広告と区議会議員に金配ってるんですよ。ですよね。だから河合案里さんの時と一緒だよね。河合案里さんの場合はまだ4月の後の7月の選挙で3ヶ月空いてるんですよね、まだ言っても、うんうん、でも今回は区議選と区長選は同じ日にやってるんで、同じ1週間なんで、それはちょっとあからさますぎるんじゃないっていうのは。政治団体にお金配る分にはいいんでしょ。陣中見舞いってやるのは構わないんですよ、はいはいはい、区議会議員選挙に出てる人に陣中見舞いですって20万円とか持っていくのは別にそれは問題ないんですよ。それはどういうお金のあれになるの。ただそこで区長選挙では誰々をお願いしますみたいなことを言ったらアウトです。はー、そういうような雰囲気を出してもアウトなんで、そこがもう明らかに配ってるのが区議会議員に立候補している60人とか70人全員じゃないので、うん、明らかに柿澤水戸が応援している 区長はいるわけだから、うん、そこに入れてくれっていうのはもうそんなのは暗黙の了解でしょみたいな形になると思いますね。あ、うん、じゃあ通常はなんか時間を空けないとダメなの。まあ近いとやっぱり言われますよね。だって選挙してる時にお金を配るなんて相当やばいわけですよ。ですよね。でしかもだから区長選と区議選同じようにやってる時にやるのが、そうしかもそんな YouTube 広告出しちゃいけないと思ってなかったぐらいのレベルの人なんでね、柿澤さんは、うん、だから多分そこら辺はもうバレバレで配っちゃってるから、もらった側がやっぱりその区長は誰々応援してほしいっていうね、まあそういうふうに思いましたっていうとやっぱり有罪になるんじゃないのかな。うん、広島もちょっと話それますけど、はいはいはい、市議会議員とかもらった側は、うん、私は河合案里さん、河合案里さん応援してほしいって思いましたって言って自白したんですよね、はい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 、その後検察審査会に起訴されて、うん、結局そいつも有罪になってるから、うん、それを知ってるから、そういう意味じゃ区議会議員ももらった側もガードは固くなると思います。あー、もらったって言ったら有罪になっちゃったから、うん、要は最後あれだ、強制起訴されたんだ。そうですそうです。もう検察審査会で起訴せろしろって言われてしまって、うん、だからせっかく取引したのに河合案里を判断、使用取引は今は合法なんじゃないですか。刑を軽くするとかはいいかもしれないですけど、司法取引は多分ダメだと思いますね。そういうのは日本の司法取引って多分ちょっと僕もそこ今詳しくないですけど、犯罪者は犯罪者として処罰すべきだっていうのが原則ですから、いくら誰かを犯罪にするために協力したとしても検察はそれでいいにしても検察審査会はそれは許さないってなって。そうなのか、それかわいそうですね。もうね、僕もだから東京地検取り調べを受けたところなんで、うん、もうそれこそ参加する前に、うん、本当検察審査会のことめちゃめちゃ気にしてます。あ、そうなんだ。検察審査会にひっくり返されないようにするための証拠を持ってきてくださいです、僕の場合は。なるほどなるほど。橘さんは怪しいことしてるので、その怪しいことは自ら潔白を証明してくださいと。なるほど。でもちろん検察の方としてもいろいろとあの逆取材はかけていくと、うんうん、でも立花さんが証拠を持ってこないと検察審査会で
要は起訴相当にされる可能性があるから、我々はそれをされるのが一番嫌だと。はあ、だから検察審査会に対して説明できるだけの証拠を弁護士さんと相談して持ってきてくださいっていう話。どうなんですか、そのなんで柿沢さんだけあんなことしちゃったの。いや、あれはもう有権者見たら分かるからです。やっぱお父さんからの時代の古い政治家なんでしょうね。お金でなんとかなると思ってるんですよね、あれ。あ、そうなんだ。うん、相当僕言い方悪いですけど、柿沢、まあ、一応僕 NHK の彼後輩なんで、あ、よ、はっきり言うとバカですよね。彼だって飲酒運転騙すために雪を食べて冷ますぐらいのやつですからね。いや、アルコール度数その降ってる雪を食べてアルコール度数を落とそうとしたようなやつなんで、やっぱりでも基本的には賢くなさすぎですよね。そういえば炎上してましたね。まあそうですね、もうだから、でもさ、みんなそれは分かってなかったのかな。だから相当古い話なんで、ん、古い話なんですよ。もう世の中的にひろゆき君がフランス行って金踏み倒したっていう話は、あ、そうか、若い子たちって金踏み倒した話知らない、知らない。え、ひろゆきさんって何億も何十億もお金踏み倒してるんですかっていう驚きが来てる。毎回毎回それ言った方がいいんですよ。ああ、ひろゆきが金を踏み倒している。で、刑事事件は自分で罪を償いたいって言っても時効来たらダメなんですけど、うん、民事は時効念用しなきゃいいので、いま、うん、だに賠償できるんですよ。あ、賠償すりゃいい、すりゃいいんですよ、本当に。2チャンネルでさ、被害受けてる人たちって山のようにいます、ね、そうですよ。だから間接強制なんで、あの、削除してないから、うんうんうん、消さないことにつき1日いくらとかってにもらえるから、今の人も言えばまたもらえるんですよ。ただひろゆきが、いや、それは時効ですって言ったら払わなくていいだけで、あの、くださいって言ってひろゆきが払えば、もらった人は非課税だし、ひろゆきも別にそれは損害賠償金として払えるんですけどね。うん、だからその辺を突っ込まれるのが嫌だから、僕とかには絶対絡んでこないんですよね。なるほどね、はい、あ、突っ込まれるからね。突っ込まれるからですよ。だってそんなこと言えるの僕しかいないじゃないですか。ひろゆきはだから本当に、だって僕ちょっとね、川上さんとかちょっと話したじゃないですか、ドワンゴの。で、あの後本来は川上さんのある意味ちょっと喋る意味では親玉のひろゆきが出てきて僕でやるべきなんですけど、うん、でもやっぱり200の人も、司会してた200の人もね、ちょっとひろゆきさんとやるのはごめんなさいみたいな、逃げ回ってるんですよ、ひろゆきが。まあ200はひろゆきで持ってますね。ひろゆきで持ってるんで、だから、ね、あれで僕を呼ばずに、あの後ひろゆき君と川上さんで2人で僕の悪口を言うんですけど、うん、ちょっと田島さん勘弁してくださいみたいな、ちょっと許してくださいみたいな、高橋さんからはあの泣きが入ったんで、うん、まあ確かにね、テレ東、まあ、やめて大変だから、まあ、そこはあまり文句は言ってないんだけど、一応そんな感じですね。だからひろゆき君は僕には絶対ようかかってこないと思いますね。まあなんか、まあ、言ってることはもともと全然その的を射てないことばっかり言ってるんで、うん、だから最初は良かったんですよ。裁判踏み倒しも問題ないとかって強気で言ってたのに、うん、やっぱり嫁さんができて子供が生まれて、うん、でそれで急に体制側にすり寄ったっていう、あの醜さが僕は許せないなと思ってですね。あ、うん、まあ、あの嫁が全ての元凶ですよ。いや、と思いますね。だから子供ができて嫁さんがもう、あなたちょっとその体制側、テレビ局とかそういうちょっと大衆に、多数派にすり寄りなさいって言われてやってるんだと思います。多分そうですよ、ね、間違いなく。だって急に変わったんだもん、人、彼の主張が、うん、いや本当にそう、うん、だから多分ハッピー米山さんに、お、あんたこそって言われちゃったんでしょうね。まさかの米山さんが、まさかの米山法、結構強かったですね。まさかのあの嫁、米山さんですよ、はい、ハッピー米山さんが、ハッピー米山さんって言われてるんですかね。そうそう、ハッピーメールかな。ハッピーなんとかっていう出会い系で知り合ったから、ハッピーなんとかで知り合ったから、うん、そうそうそう、ハッピーなんとかで女子大生と知り合って会議春か売春かやる、そのやったから、うん、それでハッピー米山って言われてる。なるほどなるほど、うん、まさかの米山さんがね、うん、だから米山さんはもう、米山衆議院議員はちゃんとみそぎを済ませてやってるのに、ひろゆきはいつまでも損害賠償金払わずにフランスに逃げとると、うん、まあそうですよ、ね、うん、それはもういたってまともなことでね。だから別にひろゆき君は、僕だって全部払ってますからね。そう、そうですよ。だから迷惑かけた人にちゃんとお金払わなきゃいけないんですよ。僕まだ払ってますからね。そうですか、分割で、あの、来年の3月まで払います。へー、I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.